皆さんこんばんは、長尾です。今回は沖縄県豊見城市にありますアウトレットモール足見が行いました餃子観光と物産フェア、厚物剛さんのステージの様子を撮影しました。撮影日は2024年3月3日となっています。今回のステージは実際に餃子観光と物産フェアのステージの提供となっています。実際に厚物剛さんのステージの様子は一体どうなったでしょうか。とても楽しみになってきますね。それではアウトレットモール足見が行いました餃子観光と物産フェア、厚物剛さんのステージの様子が流れます。じっくりとお楽しみください。この仕事も十何年やってるんですけどね、多分今日一番調子いいですね。皆さんの顔がいいからかな。よろしくお願いします。
楽しい時間あっという間ですね。純選手が3時15分に終わりに出たんですよ。鉄はちゃんと守れと上からの指示もありまして、楽しい時間あったという間です。残すところあと18曲となってしまいました。よろしくお願いします。歌ったら二度と帰るだけだからな。俺糸満まで来て5分で終われないよ。もうちょっとお待ちください。よろしくお願いします。今日はですね、中渕剛さんの皆様が知らない歌からですね、知らない歌までやってもあれですから、なるべく皆さんがねご存知の歌を歌いたいなと思ってるんですけど、中渕剛さんの歌でリクエストがあるという方はいませんね。一人ぐらいいると思ったんですけどね。あ、そうです、さっきなんかノリノリで手拍子してたあの方とかなんかリクエストがありそうな感じするんですけど、今後ろ振り見た帽子の彼女さんとかですね、はい、タイトルを思い出せなかったらヒントでもいいですよ。まあ言いたそうなあそこにもいますけどね、タイトルが出てこない。ヒントだけでもいいですよ。トンボ。早く言わないからもう言われたじゃないですか。はい、なんでジープ。あ、ジープ。あ、いい曲で、いい曲ね。俺が弾けたらもっとよかったんだけどね。あのちょっとスローなノリだから、ちょっといつものジープジャムでちょっとカントリーチックの早めの弾き方のジープでいいかな。ちょっとやってみよう。流行と倒れ、俺は無性に
かる方はどんどん参加してくださいね。よろしくお願いします。さあ、せっかくリクエストありましたので、ね、夕焼け小焼けの何かですか。いいですよ、滑るのは俺の勝手ですから。ちょっとね、そろそろ乗っていきましょうよ。OK、 これやっていくぞ。No.
普段中か低温中ですね。そうですね。あの、OK。はい。せっかくだから本当にですか。即興だけど純選手、長渕剛の歌をうちなぐちで歌ったら面白いと思わない？いやー、今変な汗が来ますよ。もちろん俺が打ち合わせするわけないですから。ちょっと待ってください。マジですか？マジで。あの、ロータマシャピーがや、ふたみ城はとか、なんか、はい、あの歌詞大丈夫？歌詞は、はい、あの、大体分かりますよ。USA やて、 USA だったから、なんかな。だから、これ、ジュン選手が内な口で歌ったらどうなるか、はい、僕も分からないですけど。マジで？ランって曲がありますよね。あれだ。内な口で歌ったらどうなるか。ランっていうのは、あれですか、赤バナーっていう意味ですかね。ラン、花ですよね。だから、一緒に滑った感じやめて。OK、じゃあ頑張ってみましょう。一人で滑ってます。そうですね。巻き込みプロだったから。あ、OK。OK。わかりました。ジュン選手、内田星、ラン。マジでいけるから。顔がマジだから。そうですよ。それはそうですよ。それはそうだよ。見たことない顔してた、今。ラかって。アドリブ、はなはだしいだろ。最初からですね。ラ。そう。さい銭箱買い、100円玉くなぎれ、空人はんじくちゅうるを走ろう。両手あち、海で冷めて、バッチカンジャイの秘策はアメカちゃん。なるべくやれ、なるべくやれ。
宜野座は、宜野湾の中にあります。よろしくお願いします。
皆さん一緒にお願いします。いきますよ、練習。白い手紙を破りしてればひらひらこぼれてジグゾーパズルのようさ。3回お願いしますよ。この場所だけじゃないですからね、他の場所もありますかね。夜明け間近に懺悔のおっかじゃなんだか読めないみたい。何昼間から見たい見たい笑ってましたんだ俺はね。いやいや、でもこういう歌ですからよろしくお願いしますよ。グッバイ青春。Thank you.
その方は大丈夫です。さあ、向こうですね。どうましょうかね。あの頃よく乾杯歌うんですけど。乾杯。乾杯でいきましょうか。はい。そうでもないみたいな顔してるけど。乾杯でいいですか。あ、最後ね、ピッピーさん終わって、ジュン選手終わって、分かるでしょ、完全に大人の時間になってるの。子供いなくなってるの分かるでしょ。大人が頑張らなきゃ、この時間。いくよ。固い絆に思う。
安渕剛さんのステージの様子はいかがだったでしょうか。実際見てもらいましたが、長渕剛さんの曲で会場を沸かせましたね。これからも安渕剛さんの活躍にも期待していきたい、そういうものでございました。本当に素晴らしいステージでした。本当に良かったです。このチャンネルでは沖縄風景やイベント、そして沖縄の今の状況をお伝えするライブ配信を行っているチャンネルとなっています。もしこの動画が良かったら、グッドボタン、チャンネル登録、そして通知音設定をお願いします。今回の動画はこの辺で失礼させていただきます。ご視聴いただき誠にありがとうございました。それでは失礼いたします。ありがとうございました。